は震災に向けて私の師であるビクター先生の子供が生まれた時、こんな世の中であったとしても強く、そして私たちが守るべきものではないのかということで作った歌です。心を込めて踊らせていただきます。Oh
Thank you.